武力によって政府を転覆する。そう考えて決起したヒトラーはクーデターに失敗し、ミュンヘンの近くにある刑務所に捕まりました。この刑務所に入っている期間にヒトラーが完成させたのが有名な自伝、我が闘争です。ヒトラーはこの本の中で自分もかつては民衆の一人だった。しかし第一次世界大戦の敗戦を受けてドイツの危機を感じ取り、国内にいる敵、つまり社会主義者やユダヤ人を取り除かなければならないという使命に気づいたというストーリーを作り上げていきました。さらにヒトラーは武力によって政治の実権を奪おうとしたミュンヘン一揆の失敗を受けて、武力による革命はもう不可能だ、政権を握るには合法的手段でなければならないと考えるようになっていました。とはいえヒトラーには演説を行い民衆を扇動する以外の才能はありません。演説によって大衆を動かし、政治的な基盤を拡大するしか道は残されていませんでした。ということで刑務所から出てきたヒトラーは釈放されて初めての演説をミュンヘン一揆を起こしたビアホールで行い、ナチ党再建を宣言。再びクーデターを試みるようなことはしない。今後は法律を守りながら政治活動を行う。合法的な方法、つまり選挙によって政権を取ることを目指すと方針の転換を発表しました。つまりナチ党はこれまでの反議会制民主主義の立場を一転し、議会制民主主義のルールの中で活動を行っていくようになったのです。この方針転換によってナチ党の禁止処分は解除され、党の再建が始まっていきます。さて、方針が大きく変わったとなると、党の在り方自体を根本的に変えなければいけません。ということでナチ党は議会制民主主義のルールの中で活動を行うために各地に党の支部を創設し、活動を全国へと広げていきます。そして全国の支部は党本部の下に置かれ、ヒトラーが全国のナチ党を指揮していく組織編成が行われました。これによってナチ党の規模は以前よりもはるかに大きくなり、ヒトラーを頂点に無条件に忠誠を誓う組織が完成したのです。また武力によって政治の実権を奪う方針が否定されたことにより、ナチ党の武装組織だった突撃隊の立場も変わってきます。彼らの存在意義は武力闘争でしたが、その武力闘争をやめたとなると存在意義がなくなってしまいます。ということで突撃隊にできることは軍隊式の行進や訓練、そして警備などに限られていき、突撃隊の中からは強い反発の声が上がってきたのです。当時突撃隊を率いていたのは突撃隊の育ての親であるエルンスト・レーム。彼は突撃隊が活動を存続することを望みましたが、ヒトラーはそれを許すことなく武器を持つことを禁止。結局レームが突撃隊から身を引いて、突撃隊をナチ党本部の管轄下に統合することに決まりましたが、この突撃隊との問題はなかなか解決せず、後々まで尾を引いていきます。こうして生まれ変わったナチ党でしたが、手段が変わっただけで目的は変わっていませんでした。ナチ党の目的はユダヤ人、社会主義者と戦うことのままです。しかし、ナチ党の目的が変わっていなくても、ヒトラーが刑務所に入っている間に、ドイツ社会の方は変わっています。大戦から時間が経ち、社会や経済が安定化した影響で、ナチ党のような過激な政党を支持する人々がドイツ国内で減少していたのです。ヒトラーができることは、社会の不安定さを誰かのせいにして、人々の怒りの感情に火をつけることだけなので、社会が安定したら何もできません。ドイツの状況が安定していれば、ナチ党の状況は不安定になっていくのでした。そんな時、ドイツの政治状況が大きく変わる出来事が起きます。初代大統領のエーベルトが急死したのです。こうなると、新しい大統領を決めなければいけません。ということで、ドイツでは大統領選挙が行われていきます。ドイツの大統領選挙では、国民が直接大統領を選ぶことになっており、今回の選挙では7名が候補者となりました。ということで投票が行われ、結果はこのようになります。普通であれば得票率が一番高い人物が大統領に就任すると考えがちですが、ドイツの大統領選挙には条件があり、1回目の投票では当選に過半数が必要と決められていました。結果を見たら分かる通り、過半数を獲得した候補がいなかったため、当選者はなしとなり、2回目の選挙が行われます。ちなみに2回目の選挙では過半数を獲得する必要はなく、
最も得票率が高い人が当選という決まりになっていたので、純粋に得票率勝負です。ということで、左翼陣営のバイマール連合は戦略を立てます。1回目の選挙ではそれぞれの政党が候補者を出した結果、票が分散してしまったので、2回目の選挙では候補者を1人に絞る作戦に出ました。社民党と民主党は立候補を取り下げて、中央党のヴィルヘルム・マルクスだけに絞ったのです。ところが左翼陣営の中でも共産党はその作戦に乗ることはなく、独自の候補者を出し続けています。それに対抗する右翼陣営は、軍人として第一次世界大戦で活躍した英雄のヒンデンブルクを新しく候補に担ぎ上げました。こうして迎えた2回目の決選投票では、ヒンデンブルクが1465万票、マルクスが1375万票を獲得、90万票という僅差で右翼陣営のヒンデンブルクが勝利して、ヒンデンブルク大統領が誕生しました。そんなヒンデンブルクは大統領就任後数年間は穏健な政策をとっていきます。この期間にドイツは国際社会への復帰を歩み始めたのです。ルール地方を占領していたフランスとベルギーは兵を引き上げ、イギリス、フランス、ドイツ、イタリア、ベルギーの5カ国の間でロカルの安全保障条約が結ばれます。この条約によってドイツの国境の現状維持が定められ、ヨーロッパ全体で国境を侵すことはしない、お互いに安全を保障し合おう、様々な問題を平和的に解決しようという意識が高まっていきました。そしてついにドイツは第一次世界大戦後に成立していた国際連盟に加盟します。ドイツは国際社会への復帰を果たしたのです。これによって国内情勢は安定。アメリカがドイツを含むヨーロッパ諸国へと投資することで、ヨーロッパ諸国の経済の再建は急速に進んでいきました。こうしてヨーロッパは戦後復興の道を歩み始め、ドイツを取り巻く環境は少しずつ良くなっていったのです。